ようこそコツアス鉄道チャンネルへ。東京メトロ半蔵門線の押上駅にある一部ホームの先には、まるでこの先に線路を伸ばせるようになったスペースが存在しています。実際に東武線とはまた別の方向へ線路を伸ばそうと思えば伸ばせられるような構造になっており、実際にここからどこかに延伸する構想があります。ところで皆様、東京メトロ半蔵門線に延伸計画があることご存知でしょうか？実は押上駅から先、さらに路線を建設する構想があり、実現した時のことを踏まえて準備されたスペースが押上駅の一部ホームの先の謎のスペースなのです。しかし現状はあくまでも延伸は構想段階であり、延伸構想が実現する見込みはほとんどありません。では、東京メトロ半蔵門線の延伸構想はどこまで路線を伸ばす計画で、構想が実現する可能性はあるのでしょうか？今回の動画では、そんな東京メトロ半蔵門線に存在する延伸構想と、その延伸構想が実現する可能性について見ていきましょう。それでは、本編へどうぞ。東京メトロ半蔵門線の概要。東京メトロ半蔵門線は、渋谷区の渋谷駅と墨田区の押上駅の間を結ぶ、全長約 16.8km の地下鉄路線です。途中表参道、青山一丁目、永田町、半蔵門、九段下、神保町、大手町、三越前、水天宮前、清澄白河、住吉、錦糸町を経由します。路線名は皇居の入り口の一つである半蔵門が由来で、半蔵門がある西側を通って皇居を大きく迂回し、日本橋方面に出てから少し遠回りする形で押上まで結んでいます。乗り換え案内などで使用されるラインカラーはパープルで、東京メトロが所有する半蔵門線用の車両や、半蔵門線のホームの壁にはパープルのラインが施されています。また半蔵門線は渋谷駅を介して東急田園都市線、押上駅を介して東武線と接続しており、3社の間で相互直通運転を実施しています。それだけでなく自社線内に車両基地が存在せず、半蔵門線の車両基地は田園都市線の鷺沼駅近くにある、神奈川県川崎市宮前区にある鷺沼検車区となっているのです。また半蔵門線の路線長は東京メトロ全体の中において、銀座線、副都心線に次いで3番目に短い路線に分類されます。しかし直通運転先を含めた運行距離を比較すると、半蔵門線を走る直通列車は他の東京メトロの直通列車と比べてもかなりの距離を走るということが特徴となっています。そんな半蔵門線の路線建設計画が初めて示されたのは1968年に行われた都市交通審議会の答申です。当時は二子玉川方面から三軒茶屋、渋谷、永田町、九段下、神保町を経て日本橋柿柄町に至る路線として考えられていました。最終的に渋谷から押上までの区間で建設されることになり、1978年に渋谷、青山一丁目間が開業。その後徐々に路線が延伸されていくこととなるのですが、1990年に開業した水天宮前駅までの区間で一旦延伸はストップし、延伸が遅れていた水天宮前、押上間については、2003年に東京メトロへと民営化する前における、営団地下鉄最後の新規開業区間として開業しております。しかし沿線の地権者の反対運動が活発に行われ、特に半蔵門、九段下間の地権者とは交渉に難航しました。これは地下鉄建設にあたっての説明不足への起こりや、環境悪化の懸念を踏まえたものとなっており、いわゆる一坪共有運動と呼ばれる反対運動が行われたためで、この区間は用地買収にかなりの時間がかかってしまいました。そこにバブルの崩壊も合わさって営団の収益が大幅に減ってしまい、全線開業までにはかなりの月日を要したのです。押上までの全線が開業したのは先ほども説明したように2003年で、最初の渋谷、青山一丁目間が開業してから25年の年月を要しました。また、半蔵門線は千代田線や有楽町線と同じく、バイパスの役割を期待されて作られた路線で、
いわゆるバイパス3路線の一つという位置づけとなっています。千代田線が日比谷線の、有楽町線が丸の内線のバイパスとすれば、半蔵門線は銀座線のバイパス路線という位置づけであり、銀座線の混雑緩和に大きく貢献しています。半蔵門線押上駅の謎。そのような半蔵門線の終点である押上駅ですが、この駅では東武線と接続して相互直通運転を実施しています。そのため、運行形態上は途中駅として運用されており、押上駅から先東武線へ直通する列車のほか、東武線に直通しない押上止まりの列車も多数設定されています。押上駅はそういった理由から2面4線の構造となっており、1番線を東武線から半蔵門線に直通する列車、4番線は半蔵門線から東武線へ直通する列車が使う形になっており、真ん中の2番線と3番線は東武線との直通運転は行わず、折り返し半蔵門線渋谷方面に向かう列車が使用します。当然、東武線との直通列車が入線する1番線と4番線は、渋谷方面と東武線方面の両方に線路が伸びているのですが、実は2番線と3番線にも似たようなスペースが存在します。ところで地下の終着駅にあるこのようなスペースは、引き上げ線や留置線が設置されていることも多々あり、銀座線浅草駅や堺筋線天ヶ茶屋駅などがその一例です。しかし半蔵門線の押上駅にあるこのスペースは、そのような使い方がされているわけではございません。線路を設置して将来的に設置して延伸できるようには見えるものの、現状1番線や4番線とは異なり何もないスペースになっています。実はこのスペース、将来的に押上から先に延伸することになった時のために、押上駅建設時にあらかじめ用意されたスペースなのです。このスペースがあるだけで、延伸時の工事は円滑に進みやすくなります。では、押上から先に延伸する場合、どこまで延伸する構想があるのでしょうか？半蔵門線延伸構想の概要。将来的に延伸することを見据えて線路を作れるスペースが建設段階から用意されている押上駅ですが、半蔵門線は今後どこに路線を伸ばす計画なのでしょうか？実は押上からさらに進んで、千葉県の松戸方面まで延伸する計画があります。計画では押上駅から四つ木、金町を経て、松戸に至るルートで延伸することになっております。押上、四つ木間はおおむね京成押上線に沿ったルートで、その後京成線と別ルートで金町まで向かった上で、金町、松戸間は JR 常磐線に沿うルートとなっています。ちなみに有楽町線も似たようなルートで延伸する計画があり、こちらは豊洲から住吉まで現在計画されている豊住線のルートで、有楽町線から半蔵門線へと入った後に、住吉から押上経由で四つ木まで半蔵門線と線路を共有し、四つ木で半蔵門線と分岐して JR 常磐線の亀有駅を経由しながら、東武野田線の野田市方面へと伸びる計画となっています。なので有楽町線と半蔵門線の計画時の呼び方である8号線と11号線から、地下鉄811号線促進連絡協議会を結成して、延伸実現に向けた建設促進運動を行っています。なお有楽町線の延伸構想については本題からそれるため、この動画ではこれ以上触れないこととします。気が向いたらこちらも取り上げようと思いますので、よかったらチャンネル登録してお待ちください。ところでこの延伸計画がいつ持ち上がったのかですが、もともと水天宮前付近までの計画だったのが錦糸町を経て押上、松戸方面に延伸する方針に決まった1985年のことです。この年に開催された運輸政策審議会で出された答申第7号で、半蔵門線が松戸方面へ延伸する方針が示され、住吉、四つ木間までは豊洲から亀有方面へ延伸する計画がある、有楽町線と線路を共用するという構想でした。しかし、実際に事業化されたのは押上までの区間であり、押上から松戸方面へ至るルートについては、事業化には至らず構想のままで止まっている状況です。延伸の実現可能性はある？
押上駅から先、松戸まで延伸する計画がある半蔵門線ですが、現状この延伸計画が実現する可能性はあるのでしょうか？結論から言いますと、かなり低いと考えられます。押上から松戸方面への延伸計画は事業化に至っていないものの、常に国の交通に関する会議などでは話し合いが繰り返し行われており、2016年に出された交通政策審議会答申第198号では、地域の成長に応じた鉄道ネットワークの充実に資するプロジェクトという位置づけになりました。つまり現状では建設する必要があるほどの需要が見込めないとして、このプロジェクトは実質的に中止と見て取れる状況にあるのです。こういったことを踏まえると、半蔵門線の松戸までの延伸が実現しない理由は、単純に需要がないからという可能性が高いと言えます。その主な理由として挙げられる事柄としては、すでに代替ルートが確保されているからというのが大きいでしょう。都心部から松戸方面へは千代田線と直通運転を実施している JR 常磐線各駅停車でアクセスできるようになっています。さらに、押上から四つ木を経て青戸までの区間については、すでに京成押上線が走っています。しかも京成押上線の一部区間についても、半蔵門線の計画されている延伸ルートと競合関係になるのです。京成押上線も都営浅草線と直通運転を実施しており、その都営浅草線も一部で半蔵門線と似たルートを走行します。仮に半蔵門線が計画ルートで延伸したとしても、その需要自体がすでに京成押上線と都営浅草線で賄われている、そう評してもおかしくないと言わざるを得ないのです。このように、現状の鉄道路線網で賄えている状況であり、延伸したとしても利用者は限定的だと考えられる状況です。さらに松戸まで延伸する場合、ルート上には荒川や中川、江戸川が流れており、これらの川を必ず渡る必要があります。しかし、地下にトンネルを掘るにしても地盤が緩いため、難工事になることが容易に想像でき、地上に出て橋を架けるにしてもかなりの費用がかかることが想像できます。需要が見込めないと建設費の回収も難しくなるため、事業化に至らないのも納得の理由と言えるのではないでしょうか。特に東京メトロは2004年に営団から民営化され、現在は株式の一部売却と上場が見込まれています。完全な民営化を達成するために株式上場を目指している都合上、経営に悪い影響を与えるような事業はできる限り避けたいのが本音です。東京メトロとしても押上駅までの延伸をもって、半蔵門線は全線開業という形をとっているのが現実です。そういった事柄なども踏まえて考えてみると、東京メトロとしては松戸まで半蔵門線を延伸することに対してあまり乗り切れないことがわかります。ただし現在、有楽町線の支線として豊澄線の建設が進みつつあり、豊澄線の開業に伴って再び機運が高まる結果として、半蔵門線の松戸延伸が実現する可能性は否定できません。なので今後この計画が実現するかどうかについては、豊澄線の開業後の利用者数動向にかかっていると言えるでしょう。いかがだったでしょうか？今回の動画をご覧いただいたことによって、東京メトロ半蔵門線の延伸計画とその計画が実現する可能性について、現状この延伸計画は構想の段階で止まっていること、この延伸計画は押上から四つ木や金町を経て松戸に至るルートで計画されていること、このために押上駅の2番線と3番線の奥には不思議なスペースが確保されていること、延伸計画自体はもともと水天宮前付近まで建設予定だった半蔵門線に対して錦糸町を経て押上方面に路線を建設することになった1985年からあること、国の方針として半蔵門線の延伸計画は地域の成長に応じた鉄道ネットワークの充実に資するプロジェクトという位置づけになっており、事実上頓挫状態にあると言えること。延伸するとなるには京成押上線や JR 常磐線など競合する路線がすでにあり、延伸してもそこまで需要が見込めないこと、また押上から松戸まで伸ばすのであれば3つの川を越える必要があり、
川を越えるための工事に費用がかなりかかる見込みであること、現状収益がプラスになる見込みはなく、東京メトロは単独で延伸を行うことに対して消極的であることなどについて知ることができたのではないかと思います。この動画が参考になったと思った方は、ぜひ評価ボタン、コメントをお願いします。またコツアズ鉄道チャンネルでは、鉄道など交通に関するさまざまな疑問や気になる事柄などを動画にして解説形式でまとめています。チャンネル登録をしていただくと最新の動画がいち早くご覧できますので、ぜひよろしくお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。